これは漢方クッキー。これは食べたよ。漢方クッキーは食べたよ。何味？漢方。あ、すごいすごい。むく。おお、よう食べんじゃん。あ、どうぞ。食べるの？あ、大丈夫。ねえねえ、どんな味？俺食べたことねえんだわ。俺食べたことねえんだわ。牛猫用って書いてある。